皆さん、野本ひろきです。野本まなです。今回は仕事辞めてこれから旅に出ます。イエーイ。向かう先は鹿児島です。うわちょっと遠いね。ほぼ最南端みたいな。そう、下道で行くんですけど、距離にして1万4000キロってなってました。すごい。でこれをいろんなところ寄りながら6日間ぐらいかけて鹿児島に向かいます。はい。まあ、旅とこれ引っ越しも伴ってるんだよね。うん、そうなんです。いろいろあって鹿児島に引っ越すことになりました。悲しい。悲しいね。湘南が大好き、ね、そんなところを車中泊しながら楽しみながら向かいたいと思います。行ってきます。行ってきます。行ってきます。ここは家から一番近い海の場所でね。うん、よく来たよね。よく来た。チャリで。あー、さよなら。寂しい。だいほんと悲しくなってきたコメントが詰まるね。もともと湘南には私の前やってた仕事の転勤がきっかけで引っ越してきたんだけど、住んですごいお互い気に入っちゃって約丸3年湘南に住みました。なるべく早く戻ってきたいですそう、まず戻ってくる予定だから。そう、永住っていうわけではなくて、なので戻ってきますいつか。神奈町に入りました。イエーイ。まずは一つ目の県ですね。神奈川から。はい、静岡県に到着しました。家出たのが7時半で、今9時17分だから約2時間で静岡県に着きました、うん、道も混んでなかったから。そう、下道でね、2時間だからまあまあいい感じかなっていう。ちょっと進んでちょっと一回休憩を入れたいと思います。はい。はい、今1回目のガソリンスタンドを寄りました。はい。で今回ちょっとテーマがあってね、前回の動画で500円玉貯金した動画があると思うんですけど、15万円貯まってて、そのうち5万円はハワイ行った時の動画もあるんで、そちらを見てほしいんですけど、そのハワイ行った時に現金5万円使ったんですよ。今回残り10万円残ってるんで、この10万円で鹿児島まで行こうっていうテーマがあるんで、うん、とりあえず今回、まあ、10万円以内で鹿児島に行くので、ちょっとそちらもねやりながら、まあ、高速は使わないで、そうそうそう、その下道で行くっていうのと、あとこのガソリン代、あとは食費と、あとまあキャンプ場だったらキャンプ場とかだし、とかお風呂とか、そうそうそう、まあ、そういう施設を含めて10万円以内で鹿児島まで行こうと思って。イエス。なので今1回目のガソリンを入れて大体4000円ぐらい。今一応静岡県静岡市清水区、ちょっと場所的にあんまりどこか分かんないけどまだまだ頑張ります。行ってきます。道の駅、道の駅どこ掛川、これこれでいいのかな。あったー。第1休憩場所です。着いたー。道の駅掛川。腹が減りました。腹が減りましたし、ちょっと7例をそろそろ一回外休憩させないとかわいそうなので、一旦休憩をしまーす。いや、ほんとほんと、ありがとう、運転。横浜ナンバーいる。キャンピングカー。あ、なんか髪の毛から出てきた。おーい。大丈夫？無理。カメラ撮ってないで撮って。ありがとう。重いよ。よ。今日のお昼です。で、マナは980円。
まだまだ余裕ありますね。全然余裕。めっちゃ美味しそう。食べよう。食べよう。腹減ったね。いただきます。いただきます。普通にうまい。うん。はい、ごちそうさまでした。じゃあ残り70キロぐらい。私が運転変わります。はい、じゃあ行きましょう。目的地に着きました。超いい天気だね。最高。すごい晴れてる。で、こう今日泊まるのはキャンプ場をお借りしました。はい。とりあえずちょっと今暑いからミニカープを立てて、ナナとレオの日陰を作ってあげようと思います。はい。ということで、タープと机と椅子、セット終わりました。静岡県湖西市のヒュッケ湖西に来ております。はい。ここで、こうやってタープとか張って、日が沈むまではここでゆっくりして、夜は車の中で、車中泊。うん、寝る形にします。うん、7時半に湘南を出て、今15時、7時間半かけてここまで来ました。もう湘南には後戻りできないね。うん、楽しいけど、でもなんかこうやって下道で来るとなんか知らない街をいっぱい見れて、ね、すごい楽しかった。楽しいよね。うん、これから楽しみも。そう。じゃあまあこれから夜ご飯の準備とか代表します。はい。ただいまの時刻5時55分、もうすぐ6時になります。が沈んできました。今夜ご飯を作っててもうすぐできるので、もうちょっとしたらご飯を食べたいと思います。いい感じ？思います。レオくん、いい子です。もうちょっと待っててね。はい、ということで晩ご飯できました。ちょっと今映ってないんだけど、ポータブルバッテリー使ってこの IH に使えるようにして、親子丼とスープを作りました。イエーイ。とりあえずいただきますか。いただきます。親子丼大丈夫です？ね、全然。どうでしたか？ちょっと疲れた。ひろきが今日はもう全部運転してくれたのでありがとうございました。とりあえず片付けて、こっから風呂入って寝床を設定やっていきたいと思います。明日ちょっともう朝から雨予報なので、大体片付けられるものは片付けたいと思います。はい。ということで、ただいまの時刻20時31分。もう寝る準備も整って風呂も入ったので、もう寝ようと思います。さっきね、湘南の思い出の写真がいっぱい出てきて一人で泣きそうになりました。いい街なんでね、うん、湘南に移住したいって思ってる方がいたら移住した方がいいと思います。1日目は無事静岡県湖西市まで来れましたので、はい、明日は京都に向かって行きたいと思います。ちょっとあいにくのめっちゃ雨予報なんですけど、ね、まあ、安全運転で、そうだね、気をつけていきましょう。はい、ということで本日は以上になります。ということで、おやすみ。